オッケー。はい、ラッキーラッキーラッキー。うわ、おお。ラッキー。うわ、おお。ヘッツよ、オッケー、グッバイ。オッケー、オッケー、オッケー。よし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 。グッドバイ。はい、はい、そこ置いて。よし、上。おっ、おっ、おっ、おっ。そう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 。今掘ったのはそっちだ。Okay, goodbye. エリが帰らん間にやろう。はい、行くよ。Okay, そこ置いて。ラッキー、もう一回行くよ。よいしょ。はい、エル、行くよ。ほっ。よくやるよ。OK! Goodbye! はい、オッケー、やる、行くよ。うう、前前前、見えた。手近から、オッケー、よし、行くぜ。ゴー。これが一番運動になるもんね。オッケー、グッバイ。よしよしよし、そこ置いて。はい、ラッキー、ラッキーだ、エルだ、行くぜ。よっ、オッケー、エル、エルカメ。にゃー、はい、ラッキー、ラッキー、はい、カメ。よしよし、あ、終わりよ、もうね。ああ、よく走ったね。明日お休みやからね。よし、うん、よいしょ。おお。さて、うん、約40分走りましたね。最近では結構走った方じゃないですかね。足が痛くならなきゃいいですけどもね。ああ、終わりだぞ。暑いね、今日はね。よいしょ。
さて、11000円のですね、GPS と 4K ビデオカメラがついた、ドローンのですね、テスト飛行を行います。ここからスタートします。GPS ですから、だいたいカーナビぐらいの、誤差だと思うんですけども、ちょっとやってみますね。スタート。前と後ろがちょっと分かりませんのでね、なかなかですけども、例えばですね、航続時間に、対応できるだけの電池容量がなくなればですね、GPS を使って発信地まで帰ってきます。で、例えばですね、それから電波ですね、このリモコンの電波が届かなくなるとですね、これも同じように、帰ってきます。だから超猟犬のバカ犬みたいにですね、生き抜けて帰らないなんてことはない構造になってます。それで今からですね、オート機構、要するに自動的に帰ってくるあれやります。ここへ発車しとって、ですね、これで押します。今ボタンを押しました。そうするとどうなりますかね。これがオート機構なんですが、自分の位置を確認してですね、帰ってくるはずです。最初に私が1万円で購入したですね、ドローンはですね、あれはどこだったっけな、アイスランドでしたっけな、あれはですね、ちょっとまずかったです。 GPS がついてなかったもんで。はい、どうですかね、これわかりますかね、この円描いてましたね。この中に着陸します。賢いですよね。これが中国の恐ろしいところですね。国産だと運10万しますよね。ところがこれは1万1000円でバッテリーが1個余分にですね、ついてます。で、バッテリー2個付きで1万1000円、なおかつですね、これ機能としては GPS がついてでですね、あと 4K のビデオカメラですね。しかも Wi-Fi での通信ができますので、記録はですね、タブレットとか、それからですね、スマートフォン、これにですね、記録できるようになってます。非常に便利なものなんです。ということで、今日は午前中というか最初にエルザとラッキートラがトリガーに遊んでいただきましてね、で、今ドローンで遊んでもらいましたんで、今からですね、帰ります。